皆さんこんにちは。長男のあやとです。次男のはやとです。三男の一緒です。佐藤さん兄弟です。トントン、ダンゴー！はい。ということでね、あと少しで夏も終わりですよ、皆さんも。早いな。まあね。まあ、サーフィンはしたけど、他に夏らしいことはあんましてないよね。なんか僕たち自身でなんか、例えばバーベキューとか、祭りに行くとか、そうめん食べるとか、そういう夏らしいこと全然してないんで、まあ今日はね、やっていきたいなと思いました。はい。今日の企画は、浴衣で花火大会！皆さんに浴衣をお披露目するのが今日初です。っていうか人生初めて着る。でもあれ浴衣じゃなかったっけ、あの年越しの。あれは袴でしょ。僕たち浴衣着たことがないの、人生で。いや恥ずかしいし、ちょっと目立つし、だったら私服で行きたいっていう派だったからさ。確かにね、まずちゃんと着れるかが問題なので、ね、そうだよ。早速ね、着替えていきたいと思います。まずは、はい、じゃあそれではやっていきますか。はい、せーの、みーつこう。どうやって着るの、どうやって着るかわかんない。やばいぞ。じゃ調べよう。いや、これ入ってある。浴衣のやつ入ってたんで。あ、あるあるある。はい。それぞれのカラーでーす。これ左上ですね、左上。とりあえずやっとこう。もう着付け。ね、よし、これ付け合おう。この、まず、帯ってどう付けるのかね。これ、あ、簡単だわ。こっちで結びます。これを？これってこう、前から通すのこれ。こっちをこう。こっち側、うわ、なんかもう一気に浴衣っぽくなってきたんだけど、こっちの左側でこう結ぶ感じ。そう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 。てかさ、まあ女子のさ浴衣の着付けは大変だと思うけどさ、男子そんな大変なイメージない。ここちょっとリボン結びって感じ。そうで、背中に若干ゆとりを持たせます。うわ、なんかめっちゃいい釣り感。てかあやとめっちゃ似合うな、その色。え、俺似合わない？いや、よしとも似合う。すごい旅館で働いてそう。でこれですよ皆さん。これありがたいことにあれなんですよね。マジックテープになってる。おぉ、確かに。いや、めちゃくちゃありがたいです、それ。どういうこと？こうでいいのか。これ右。よし、俺らは右にあって、左にあるの。なるほど、違う。ここが止まるからこうだよ。こうして、こう。ここ止まるんだ。あ、来た。こうか。こうだ。来た。じゃないの。あれ、逆か？でもこうだから合ってる。これで合ってる。こっち。一番下、ここにマジックテープあるからこう入れるんだ。こうだ。この中で止めるってことだ。そうそうそう。え、で、これはこっち左？これは右？右後ろだね。これをこう右後ろに回すんじゃない？こうじゃない？こうだ。で、後ろ見てみて。合ってる。よし。こういう感じじゃない？こういう感じ。はい。ってことで、簡単に完成しました。あとこちらですよ。これをあと履いて、ちょっと行っていきたいと思います。3種類あるよね。これちょっと身長漏れそう。めっちゃ可愛いやん。メッカは。うわ、テンション上がるわ。あ、大事なの忘れてた。よしとくん、こちら持ってってください。ここら辺かな。まあそうだ。可愛いこれ。それでは、ちょっと着方完全にこれで合ってるかは分かりませんが、僕たちなりに頑張りました。ということで、出陣していきたいと思います。行ってきまーす。行ってまいります。Go! Let's go! イェーイ。どうでしょう。いや、なんかめっちゃいいね。全然私服で来るのと全然違う。なんかテンション上がるよね、浴衣の方が。しかもあの今屋台の近くにいるんですけど、あのこの匂いを嗅ぐとさ、すごい懐かしいというか久しぶりな感じがして、なんかいい匂いするね。最後なんか食べね。ということで来ました、男気じゃんけん大会。ビールを3人で飲もうかなと思ってるんですけど。え、これガチだった？ガチだった。あの、帰ってから、あの、請求とかなし。男気じゃんけん、ガチャガチャ。あー、くそ、悔しい。買いたかった。いや、これだって俺最初は買いたかった。じゃあ、お願いします。買います。任せろ。ダメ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 だって。ハヤトくん、ありがとうございます。じゃあ、初浴衣に、人生初浴衣に乾杯。乾杯。乾杯。人の食べる飲む。めっちゃキンキン。美味しい。祭りでビール飲んだのも初めて。頭の中でもミュージックかかってる。何のミュージック？花びらの横に中で。かわいいよ。懐かしいね。行きましょう。探してきます、食べ物。次、あのフランクフルートかけて逃げて音をかけちゃいけ。最初グリージャケ、ほい。はい、どうでしょう。
いやーマジ今日やばいかも。今日はじゃんけんマジで弱い日だ。あ、強い日だ。みんないっぱい食べろ今日は。俺のぼりだ。ありがとうハヤト、大好き。大丈夫、あとで財布から抜いとく。はい、せー男気な。そうです、ジョーク。無事ね、河川敷に花火が見える位置に場所取りができます。これでかいよ、場所取りできるのは。でかいっす。まあ、ていうことでね、さっき隼人くんがまた買ってくれたフランクフルトを3人でゆっくり食べていきたいと思います。じゃあチーズフランクフルトいただきます。しみる。ちゃんとチーズフランクフルト、この長時間並んで手に入れたフランクフルト格別ですね。マジで30分ぐらいだな。30分ぐらいだな。1600円。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ゲッチ始まります。花火最後、玉屋って玉屋。いやー染み渡ったね。染み渡りました ね、 なんか溜まっていたものがなんかこう浄化された感じがします、ね、一緒に花火とともにね打ち上がった気分ですよ、ね、そうだね。まあ、でも花火大会ってこの帰るのが一番大変ですから。人確かにそうですね。そこから勝負っていうところもあるし、まあ、久しぶりに楽しかったですね。なんか屋台食べたりで、なんか浴衣着るとテンション上がるしさ、うん、来年の夏とかもさ、いっぱい浴衣着て出かけるの、なんか一つ壁を破れた感じがするね。で、これよし、あ、待って、よしとがね、めっちゃ楽しかったの、今日多分。なんでかっていう、俺の肩組んでたからね。これないよ、だからないね。楽しかったんだね。よかったね。よかった、一個でも夏らしいことができて。ね、そうだね。これ着ただけでもう十分です。そうですね、初花火ということで。はい、よかったね、拍手。花火の余韻に浸ってぐっすり寝たいと思います。はい、ということで皆さんじゃあねー、バイバーイ。バイバイ。待て待て待て、皆さんじゃあチャンネル登録高評価もよろしくお願いします。いや、ちょっと待って、やるならちゃんと区切って使えるように。厳しいなあんたは。本当にね、この動画がいいなって思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。佐藤さん兄弟でした。バイバイ、はい。よしと、もうか終わっ花火終わったよ。いや、これね、ちょっと後悔するんだったら絶対買おうと思って。終わったのに食べんのね。うん、当たり前じゃん。こっからよ。玉屋ーいつ